ね。ハートありがとうございます。こんばんは。だるまありがとうございますね。ちょっとなんかイベントを思い出しました。なんかこう配信して下に行って配信して下に行ってっていうこのスケジュールイベントって感じですね。こんばんは。ショールームイベント懐かしいね。本当にもうなんか本当にね、もう一生言葉にならない大感謝。一生言葉にならない大感謝です本当に。手袋ありがとうございます。こんばんは。絵日がいっぱい見えて幸せです。本当嬉しい、ありがとうございます。嬉しい。サイリウムありがとうございます。6位まで見に乗せてくれないかな。ねえ。いやでも本当に、でも本当に何だろう、参加はしてないですけれども、みんながすごい星投げ頑張ってくださってずっと6位に入れているので嬉しいです。嬉しい。ママもね捨て星3周めっちゃ頑張ってくれてます、ずっと。ありがとうございます皆さん。こんばんは。サイリウムありがとうございます。そう、そうなんかね、あのすごい捨て星かな、捨て星の時間かわかんないけど、なんかピッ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 ってなんかアラームかけてて、そう、ひなのショールームが終わるとめっちゃ星集めしてるから、いろんなルームの声が聞こえる。そう。壇上にいるんかな。今ママのアバターわかんない。ママのアバターわかんない。ひなのママね、アバターと名前ね定期的に変えてるからね。そう、なんかたまにママのショールームでショールーム見るとアバター名変わってる。そう。ママも星投げ頑張ってくれてます。サイリウムありがとうございます。そうそう、
このままね6位を継続していきましょう。皆さんありがとうございます。たくさん星投げありがとうございます。サイリウムありがとうございます。これサイリウムってなんか色選べるんですか？すごいいろんな色あるんですね。ありがとうございます。たくさん。いい、選べるんだ。何色あんの？9色もあんの？めっちゃあるやん。これじゃあ誰のサイリウムでもできるね。誰のサイリウムにもなれる、誰の推しサイにもできるんですね。すごだからさっきから皆さんピンクとか緑投げてくださってるのか嬉しい。ありがとうございます。すごいありがとう。サイリウムすごい色、そんなに色あるんだ。これすごい、 ありがとう。わーすごい、ピンクと緑のサイリウムありがとうございます。嬉しいへえ、いろんな色ある。9色って結構多いですね。ありがとうございます。うんうん、ぜひ見ると癒されるわ。嬉しいありがとう。あ、嬉しい。サイリウムありがとうございます。かわいいね、めっちゃいやすごい水色、ありがとう。わー赤かわいい、赤めっちゃかわいいそんなんめっちゃあるね色すごいありがとうございます。すごい紫もあるね、青もあるんだ。本当に9色あるんだね、これ。かわいい。ありがとうございます。嬉しい。水色。かわいい。ありがとう、みんな。うわっ、オレンジ。かわいい。こうなってるサイリウムが。わあ、ありがとうございます、オレンジ。あ、白もありがとうございます。あ、ピンクありがとうございます。黄色ありがとう、みんなたくさんありがとうございますありがとうございます。なに、ユヒ可愛いから夢に出ないかな。それはもうひなのこと大好きになってくれたらきっと夢に出ると思います。ひなは今日怖い夢見ました。足を切られる夢うーん、道を歩いてたら包丁を持ってる人に出会ってで、夢の中だから走ってもなんか走っても走れなくて、夢の中って走っても走れないじゃないですか。で、その人に捕まって足を切られた夢でした。怖かった怖かったです。そう、うわー、たくさんサイリウムありがとうございます。そう、めっちゃ怖かった。怖いよね、めっちゃ。調べてみよう、夢占い。そう、そういえば言おうと思ってたの忘れてた。今日の夢の話ショールームでしようと思ってて忘れてた。包丁だったんだよね。なんか普通に、しかも対馬となんか歩いてたんだよね、謎に。
謎に対馬と道路を歩いてたんですよ、2人でお話ししながら。そしたらその左側の道に包丁を持ってる男の人がいて、えこれやばいやつって思いながら逃げたんだよね。そう、うん、足でないな、足を切られる。切られるっていう状況がなんかあんま出てこないな。え、怖いんだけど。誰かに足を切断される夢は盗難の被害に遭う可能性を暗示する。怖い。あなたの周囲に金銭トラブルを起こすような人がいた場合は注意しましょう。やだやだ、怖い。いい夢であってくれよ。いい夢であってほしかったよね。ひな、なんかもう足を切られて、もう引きずりながら、もうなんかなんだっけ、テケテケみたいな状態になって道路を歩いてた。這いつくばって、そう、自分テケテケになってた。夢の中でテケテケになって、なんか足を切られて歩く術が手しかないから、こうやって道路を手だけで這いつくばって逃げてた。自分が夢の中でテケテケになってた。テケテケって何？なんかこういうやつ。なんかこうやって進んでくるお化けがいるんですよ。足がなくて手でめっちゃ速いの。テケテケってめっちゃ速いんだよ。テケテケってこうやって地面を這いつくばって手だけで追いかけてくるお化けがいるんですけど、めちゃめちゃ速いんだよ。めっちゃ速くて、お化け。夢の中で自分テケテケになってた。テケテケになってた。やだ、ちょっとあんまり よろしくなさそうな夢だった。あんまりよろしくなさそうな夢でしたね。怖いな。怖いな。
つのタイミングで目覚めた、覚えてないんだよね。でもなんか結局自分生きててテケテケ状態になって、でも最終的になんかハッピーエンドだった記憶があるんですよね。でもなんか思い出せないんだけど、とりあえずひなが足切られてテケテケになって、その後確かその足を切った人捕まったんだよね、夢の中で。で自分はなんか入院して、結局自分は生きてたの。でももうそこら辺ぐらいは覚えてる。なぜか対馬と二人で歩いてたんだけど、私がその包丁を持った男の人に追いかけられる時にはもう対馬いなくて謎に、なんか場面が切り替わったのか、対馬と最初二人で道路を歩いてたっていうとこにだけ対馬いました。でもそれ以外はもう対馬いなかったそう でもなんかね、あんまり怖い終わり方じゃなかった気がするうん、刃物で切られる夢の意味、抱えてきた問題が整理される暗示です。もしこの夢を見たら、かねてから直面していた問題が一気に動き出す、なんかなんとかと言えます。しかも事態が発展した後は王を引くことなくすっぱりと区切りがつくと見て取れる状態。一方この夢は不利益を暗示しています。相手からの敵意やトラブルなどの嫌なことが降りかかってくる構図があります。とはいえ、そうしたことはピリオドを打つために必要な要素なので、過度に恐れる必要はありません。むしろ、進撃に対応して不要な誤解を避けることができれば、今後の運気改善とともに多くの人から評価も得ていくことができるでしょう。っていうのは？というのは？悪いけどいいみたいな夢ってことかな。今結局なんか今良い夢ではあるけれども、まあ振りかトラブルなどが降りかかってくることがあるけれども、とはいえそうしたことはビルドドドを打つために必要な要素なのでっていう、嫌そうに見えていい夢っていうことでいいのかな。でも今この人の喋り方はいい夢だよって言ってくれてる。抱えてきた問題が整理される暗示ですって。そうなんとかどこだっけ、なんか蝶みたいな感じ蝶にひらがなのし、なんて読むの、なんか超なんかのにれにピピピピみたいな感じ、カタカナののとカタカナのれにピピピピってうん、兆しってことはめっちゃいい言葉じゃん。この夢を見たら、かねてから直面していた問題が一気に動き出す兆しと言えます。いい夢じゃないですか。まあでも相手からの敵やトラブルなど嫌なことが降りかかってくるけれども、とはいえそうしたことをピリオドを打つために必要な要素なので恐れる必要はありません。むしろこれなんて読むんだろう、真に幸せ丸手みたいな感じ幸せに丸に手幸せ丸手、
幸せっていう漢字が左上で、丸っていう漢字が右で、下が手。なんて読む？しんなんちゃら。なんですかこれ。しんなんちゃらに対応して、不要な誤解を避けることができれば、今後の運気改善とともに多くの人から評価も得ていくことができる。紳士？紳士か。ああそれだ、幸せ丸手。真に幸せ丸手。紳士って読むんだ。紳士？紳士は紳士に対応すれば良きだって。じゃあちょっとまあ悪い夢ではあるけれども、まあとりあえず頑張ってよっていう夢らしいですね。頑張れば大丈夫っていうタイプの夢らしいです。そう、うんうん、アヒルありがとうございます。紳士か、すごい、みんなありがとう、よくわかったね、幸せ丸手。幸せ丸手で。俺モバメの変身で紳士ってよく書くけど、いや読めてなかった。ずっと進撃だと思ってた。でも確かによく考えたら進撃の劇ってさ、ちょっと違うよね。似てるけどね。でも右、あ左も違うわ。やばい、ずっと進撃だと思ってた。もう意味が違ってくる。やばい。でも漢字っていうのは、まあ、大体その周りにある言葉でなんとなくこう伝えたいんだなっていうことがわかるから、そう、進撃ってよ、心の中で進撃とは読んでいたけど、そのそういう意味には捉えていなかった。ちゃんとその周りの言葉でそういう意味なんだなっていうのはちゃんと分かってるから。うんうん。うんうん。紳士、紳士にね、紳士にね、うんうん、めちゃくちゃ開き直り、それな。すごいいいな、昔からおばあちゃんに漢字は周りの雰囲気でって言われてきたから、漢字わかんないって言ったら周りの言葉読めば絶対わかるよって言われて生きてきた。うんうん、だから意味は分かってる、ただ口にして読んだら進撃だっていう、伝えたい意味は分かってますよ。でも言葉で読んだら進撃になっちゃう。もう一問お願いします。なんかあるかな。まあでも普通に文章読んでたら多分わかんない感じあるだろうな。普通に文章読んでたらなんかあるかな。これなんだろう。夢はあなたの、三水弟比、三水弟比、在意識ヨが作り出したイメージと言われていて、頭の中を整理するために役割を持っているという説があります。だって夢はあなたの三水弟比。何ですかこれ、なんて読むの。なんだろうね。あ、潜在？え、そんな読み方でいいの？
そんな読み方でいいの？あ、そ、意外と普通にね、なんかもっと難しい言葉だと思った。潜在意識だって。潜在意識、三髄音音比、三髄音音比。うんうん、弟はどこの、あ、弟、夫、夫です、夫夫ですよ、夫、妻、夫夫、夫、日、右上に夫が2つあるじゃないですか、夫、夫、日、夫、夫、日。早く言ったら確かに弟に聞こえるかも。弟、弟、あ、弟に聞こえる。弟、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 弟に聞こえるわ、これは。うん、弟、弟、ひ、弟、弟、ひ。これは弟に聞こえるわ、確かに。弟、弟って早く言うとね。弟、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 弟。潜在なんだ、これで、これで潜在って読むんだ、素晴らしいね。すっか、うん、やばい、足がしびれた、やばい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 、足がしびれました。え、これなんて読むんだろう。なんか止まる日に細止まる日にに細いっていう感じ。止まる、カタカナの日、漢字のに、あ、カタカナのにでもあるか。それに、それが一文字で細い。で、止まる、漢字の止まる、そう、一文字、漢字の止まるが左上で、あ、止まれの止まれ、止まれ、止まれの止まれのと、ま、とが左上で、右上がカタカナの日で、下がカタカナのに。細、あ、それそれ、なんて読むの、なんて読むんですか。ささい、あ、ささいなことも、あ、ほんとだ、なんとかなこともって書いてある、確かに、それはささいだね、ささいか、ささい、ささいなこともささいか。すごい、これでささいって読むんだよ。誰がそんなこと予想した。なんでさなのかな、これが、なんでこれがさだとさ思おうとしたんだろうなんでこれをさにしようと思ったの。どこもさ、さ要素ないじゃん。だって止まるに日ににだよ止まるに日ににだよ。全くさの、さの字も入ってない感じをさ、さにしようとしたい人すごいよね。うんうん、素晴らしいな。すごいな、人間って。でも意外と全部読めてるんだよな。意外と全部読めてると思うんだけどな。うんうん、読めてるよ、ひな、結構読めてる結構読めてる。関係修復、うん、解決策、
なんだっけ、あーこれなんて読むんだっけ、センスもなんかわかる、わかりそうでわかんない、わかりそうでわからない、なんか鋭いに、え、これ鋭いだよね、鋭いに、なんかなんかなんだろう、マイケ鋭いっていう感じと、毎日の前にけ、なんだろう、なんてやつ、なんかカタカナのけに似たようなもの、あ、それだ、鋭敏、すごい、なんでわかったの、すごい、それです、鋭いにマイ、これなんていうの、この右側の形何、ケニチョンみたいな、ケニ一本棒みたいなやつすごい、鋭敏です、鋭敏、あ、そんな読み方だったんだ、え、これ絶対わかるとか思ったけど、予想と違った読み方でした予想と違った読み方だった、鋭敏か、え、鋭敏なのこれ、あ、これはちょっと予想外、想像と違った、センスも鋭敏に働いてくれる構図がありますで、誤解、配慮、感謝、いや読めるよひな、結構、価値観、前提、うんうん、比較的簡単、嫉妬、負担軽減、紳士、うわ、さっき覚えた言葉さっき覚えた言葉、悪影響、生活環境、事態、紳士、内面的、内心、傷、わかるやんわかるやん、意外と読みますね、切断、財産、なんだこれ、やばい、あと4分、これ知りたい、これなんかごんべんに、ごんべんに、ヤヒコの彦みたいなごんべんにヤヒコの彦、あ、大丈夫、配信は途中で切れないです、さっき時間確認したのでちゃんと0時までできますことわざ、これでことわざ、マジで言ってる、すごっ、ことわざですって、みんな知ってました、なんで知ってんの、すごい、みんな頭良い、すごい、みんな頭が良い、ことわざみんな知ってた、知ってた、知ってました、すごいね、今びっくりした、スピードに、ごめんにヤヒコの彦って言った瞬間に、え、すごいはい、ということで皆さん
漢字たくさん教えていただきありがとうございますありがとうございます。ではすごいって本当に。しかも全然ヤヒコの彦じゃないしね全然ヤヒコの彦じゃないけど、すごいよく、ありがとう。ではランキング読みます。13位カブさん、ありがとうございます。12位ゴリポンさん、ありがとうございます。11位プチプヨさん、ありがとうございます。10位マス先生さん、ありがとうございます。9位わたちゃんさん、ありがとうございます。8位イソケンさん、ありがとうございます。7位ウッチーさん、ありがとうございます。6位ゆずきちさん、ありがとうございます。5位なかさん、ありがとうございます。4位ゆうとさん、ありがとうございます。3位アンドゥさん、ありがとうございます。2位アグさん、ありがとうございます。第1位ケワンさん、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということで明日はですね、朝配信15分だけしようと思ってて、ちょっと早いんですけど、いつもよりちょっと早いんですけど、6時半から6時45分に配信しようと思います。6時半から6時45分です。よろしくお願いします。では今日も一日お疲れ様でした。ありがとう、夜遅くまで本当に。今日はね、イベントみたいなスケジュールだったんですけど、ありがとうございました。本当に夜遅くまでありがとうね、本当にありがとうございます。また明日朝は6時半からです。よろしくお願いします。お昼はなしでまた夜配信します。ありがとうございました。おやすみなさい。おやすみ、ありがとうね。おやすみなさい、またね。ありがとうございました。おやすみ。